1尾目です。ヤマメちゃんですね。すぐそこの、泡立ってるところのちょっと下の方にこう流し込んで、流進の脇からポンと出ました。20センチぐらいです。すごいいい。そこまで結構尺近いニジマスのチェスもあったんですけども、やる気がないのか、1回しかね。で、ここからちょっと釣り登って、増水で、濁りもあるんで、なんか誰もウェーディングして渡ってっていう人はいないと思うんで、ここで、まあ、小場所も大場所も全部まんべんなくやりたいと思います。